皆さんご来場いただきましてありがとうございます。月刊テレビ止め編集長をやっております八木と申します。今日は熊谷さんはですね、釣りはもちろんなんですけども、サナゴという魚にもとてもお詳しくいらっしゃいますので、日本にいるですね、サナゴというのはどんな魚なのかとか、そういったところも含めてお話伺っていければと思ってますので、ぜひよろしくお願いします。お願いします。まずですね、すいません、タナゴ、これこちら の画面に映っているタナゴ全部で、15種類いるんですけれども、こちら熊谷さんがですね、自ら撮影したタナゴの泳いでいる画像が、映像がですね、収録されている、こちらのタナゴを知る見る飼うと収録されている種類になります。そうね。まずこちらですね、日本にこれだけタナゴがいるということなんですけども、そもそも日本に、何種類、どんなものがいるんですか。はい、まず日本にはですね、天然記念物を含めて18種類のタナゴ類ですね。今天然記念物ということで取ってはいけないタナゴ類に、ミヤコタナゴと、ダセンパラ、それから水源ゼリタナゴといった3種類が、これは、取ってはいけないタナゴ類になってますね。でその他こちらに、載ってるですね、赤ひれタビラ、ゼニタナゴ、ヤリタナゴ、これ北の赤ひれ、タビラっていうのがいまして、ちょっとお話飛びますけども、もともとは赤ひれタビラっていうのが1種類だったところが2007年にですね、分布と、それと卵の形ともいろいろ違うということで、ここの北の赤ひれタビラっていうのと、こっちにいます南赤ひれタビラっていうのと 3つの亜種に分かれまして、これで、15種類になりました。であとは、カネヒラとか、アブラボテ、いわゆる関東にいる我々がタナゴタナゴと呼んでいる、マタナゴとも呼ぶんですけども、タナゴの中のタナゴのという名前ですね。それから大陸バラタナゴ、セボシタビラ、一文字タナゴ、それから、日本バラタナゴですね、それから風トゲタナゴ、これは九州に来たになりますですね。それから白ヒレタビラで、2000年頃から、霞ヶ浦の小野川の流域とかですね、あの辺で釣れるようになって、今ほとんど霞ヶ浦ではこのタナゴばかりになっているんですけども、大タナゴという、これも中国から来たタナゴで、以上で、今我々が釣っても大丈夫なタナゴは、15種という形になっています。今、僕もですね、タナゴ釣り始めたのはそんなに年数が経ってないんですけれども、タナゴという以外の名前のものが結構いますよね。これはこうどんなものが代表的な、はい、ですね、もともとタナゴっていうの、昔の名前のタイラコとかですね、いうふうに呼ばれてた時があって、あとは、先ほど言いました赤ひれタビラとか白ひれタビラっていうのがあるんですけども、田んぼに平たいって書いてタビラなんですね。はい、で、結局、要は田んぼの周りにいた、非常にこう、田んぼに親しみのある魚っていうことで、そういう名前がついてるんですね。で、あと、この風トゲタナゴっていうのは、トゲタナゴ族っていうのがいまして、背びれのここの局がですね、トゲのようになっているぞ、トゲタナゴ族っていうんです。これはバラタナゴ族なんですけども、そういう名残があって、ついたような名前がありました。さあ、写真をですね、はい、いただいて、こちらがですね、今年、2016年の1月号の表紙になります。こちらの琵琶湖の方に、取材に来まして、こちら映ってるのは、カネヒラですよね。はい、そうですね。琵琶湖の方にタナゴはかなり種類がいるなと思ったんですけども、はい、そうです。もともと日本のタナゴ類はですね、濃尾平野、とかですね、琵琶湖より西側の方が非常に種類も数も多いというふうになっています。それはなぜかというとですね、日本列島が結局大陸とつながってたので、特に小イカの魚、タナゴに限らずですね、小イカの魚は南の大陸の方からこう入ってきたというふうに言われています。そのせいで、やはり南の、琵琶湖もそう、濃尾平野、琵琶湖もそうですし、はい、岡山もそうですし、九州も多いということになっている。この時はですね、後ろに映ってらっしゃる、女性2人もですね、最近タナゴ釣りを始めたということで、
やっぱりこの水田の中でですね、釣りができる環境が非常に楽しいということで、最近西日本の方でもタナゴを好きな方がですね、若い人でも増えているということもあって取材に行かせていただきました。で、実は事前に熊谷さんにですね、もう一つ月刊釣り人の昔の表紙からですね、タナゴ釣りをしているものを選んでいただいておりまして、それの写真をお願いします。こちらですね、こちらもタナゴ釣りの写真。そうですね、これは確か昭和33年の、撮られた、写真だと思うんですけども、はい、これは一ノ瀬川ですね、霞ヶ浦に流入してます一ノ瀬川の写真です。で、これ撮られた方は高崎武雄さんといって、はい、東京中日新聞の、はい、スポーツのカメラマンをやられてて、確か釣り人さんでも月刊釣り人 の、はい、カメラマンもやってた時代が、ね、でその頃の写真ですね。やっぱり昔なので防寒服っていうのも、特にこういうコートで今みたいなやっぱりいいものがないので、皆さんこういうようなものを着て寒さに耐えながら釣りをやってたというような感じがします。これがその昭和の33年、ということで、これ手元にですね持っている、霞ヶ浦での釣りという、霞ヶ浦に注ぐ一ノ瀬川での釣りということなんですけども、これ実際何タナゴの可能性が高い、ですね、これ実は実際の雑誌私も持ってまして、よく見たんですけど、細長いのでマタナゴ系であることは間違いないんですけども、その中でもですね、おそらくいわゆるタナゴ、マタナゴのような気がしました。ヤリタナゴだともうちょっと幅が広かったりとか、はい、あと若ヒレタビラだともうちょっとこう筋が明確だったりするので、これは一応私の判断だといわゆるタナゴというふうに、判断します。はい、当時のですね、釣りの様子を収めた写真をもう少し用意しておりますので、次これもあれですね、これは昭和の37年ですね。これも一ノ瀬川ですね。で、皆さんもうこれだけ釣り人がやっぱりこの12月だと思うんですけども、やっぱりこのタナゴの時期になるとこうやって皆さんがずらっと並んでやられてますね。で、ちょっと私は思ったんですけど、比較的その当時も、はい、初めの頃は魚が手前について、はい、竿を短い竿で釣ってる方も多いんですけど、結構長竿で釣られてる方も多くて、そうですね、タナゴ釣りというとこう今だと短い竿で、はい、すぐ足元をこう釣ったりするイメージもあるんですけども、当時のタナゴ釣りというのはそういうスタイルでないこうものもあったということですか。そうですね、おそらくなんですけども、手前についてたタナゴが少なくなって、流針の方に大型のタナゴがいると、そういうことで、長瀬を使っていると、それとこの、川はそれほど流れているように見えないんですけど、はい、当時のやっぱりタナゴ釣りは、基本的には大きなマタナゴを狙って、こういう河川のですね、流れた川で、脈釣りで釣りをしてたというのが、ほとんどだったと思います。そのマタナゴというのは、先ほどのいわゆるタナゴ、他にも含まれそうですね、タナゴと、赤ヒレタビラとヤリタナゴ、これが、関東でいうマタナゴと釣り人用語で呼んでるタナゴですね。そうするとこう今ですね、タナゴ、関東で霞ヶ浦の周辺というと、いわゆる私たちがオカメタナゴと呼んでる大陸バラタナゴを釣る機会がかなり多いと思うんですけども、この昭和30年というのは、その関東の周辺にもそういう昔からいた違う種類のタナゴがまだ結構多くいたということ。そうですね、今皆さんオカメタナゴということで釣られている、いわゆる大陸バラタナゴなんですけども、大陸バラタナゴはですね、1940年代の初め頃、はい、中国の、長江の方からですね、はい、白蓮とか商業に混じって、はい、利根水系に一番初めに入ってきたというふうに言われています。それから全国に拡散して、今では他の在来のタナゴよりも日本全国に、それこそ北海道にもいますし、九州の鹿児島にもいますし、それだけ分布を広げたということですね。はい、はい、もう一枚また当時の釣り風景のものをご用意してまして、こちらは昭和の44年ですね。44年のこれが菱川になりますね。でこれは割と分かりやすいと思うんですけども、画面の川の西の上の方を見ていただけると分かるんですけど、もう
流れてますよね。なんか非常にこうご願望されなくて、非常にこう見るからにタナゴがいそうな水路で、皆さん釣りをやられてますね。この頃はいわゆるそのマタナゴと呼んでいる在来のタナゴとオカメタナゴも釣れていた時期ということになるんです。そうですね、オカメタナゴは先ほど申しましたように1940年代の初め頃、まあ、戦中に、利根川水系入ってきたんですけども、その後急速に、分布を広げたということなんですけども、まだこういった流れのある河川では、たまに釣れる程度ということだったようです。まだおそらく、この岸川では、在来のマタナゴ類が結構釣れてたんだと思います。はい、これはですね、まあ、先ほど僕が取材に出かけたのが琵琶湖ということだったんですけども、そもそもですね、タナゴ釣りは霞ヶ浦周辺であるとか、まあ、今江戸前の釣りというふうに私は呼びますけども、始まりはやっぱり東日本になるということですよね。そうですね、タナゴ釣りがどこでいつ頃始まったかということなんですけども、まあ逆に江戸時代ということを言われてまして、はい、で1800年の、初めの頃ですね、文化年間に、の釣りの本にですね、釣竿通行とかですね、はい、江戸河川録とかっていう本がありまして、はい、その中にタナゴ釣りの描写が出てきて、例えばタナゴをうんどんで釣るとか、はい、要はその頃多分タナゴをうどんで釣ってたっていうのがあるんですね、はい、ただ日本の一番古い、釣りの本っていうのは河川録で、河川録を読むっていう釣り人ノベルもあると思いますけども、はい、まあ、あれが一番古くて1723年ぐらいだったと思うんですけども、まあ、あれは東京湾の釣りを中心に書いた本なんですけども、はい、まあ、あれにはタナゴ釣り出てこないんですね。でその後その1800年の初めの頃に書かれた本があって、はい、その後にですね、1830年にですね、その時の国文学者の北村時信っていう方が書いた紀遊小覧っていうこの江戸時代の文化を書いた本があるんですね。でその中でタナゴ釣りが流行ってるとか、はい、あと一つ面白いのがですね、その時にタナゴ釣りの打ち糸に女性の黒髪を使ったという技術が、はい、女性の長い髪が釣り糸の代わりになった。でそれで割とその一般の方にも女性の、ね、黒髪をこう使って釣りが流行ったというところが書かれてあります、はい、当時のタナゴ釣りっていうのは今みたいに純粋に釣りとして楽しむという釣りだったと考えていいんですかね。そうですね、もともとタナゴ釣り その、まあ、始まった時期はそのぐらいなんですけど、まあ、場所は今でいう、まあ、江東区の木場とか冬木とか平野とか、はい、まあ、昔のあの辺がその深川新地と言われてて貯木場になってたらしいんですね、はい、でそのあたりでその貯木場の木をこう池田に組んだところの上に乗って、そこから竿を出して、はい、皆さん釣りをしてたということです、はい、でもう一枚ですね、これは熊谷さんがご用意いただいたものなんです。これその時に今の写真の前の44年の今の菱川の釣果、はい、これは何タナゴに、これがですね、僕も実はすごい気になるのでよく見てるんですけど、おそらくこの辺とかですね、この辺はヤリタナゴかなと。でこの辺はちょっと肩の黒点が見えるの、黒斑が見えるので、はい、赤ひれタナゴっぽいんですけど、で上の細いのはタナゴかなと、はい、なんか勝手にちょっとなんかにやけてたりなんかして、そこは昭和44年で、はい、やはりオカメタナゴではなくて、はい、まだまだそういう在来のタナゴ類が、はい、むしろ多く釣れていたということになるんですかね、はい、そうですね、はい、分かりました、ありがとうございます。次ですね、ちょうどこの頃の月刊釣り人ですね、これは昭和30年代の記事にちょっと戻るんですけれども、やはり釣り人の雑誌の中でもですね、冬場になるともうタナゴ釣りの入門というものが大体毎年出ていたようです。で今昔の記事を見てもこちらウルマ名館さんという方の記事になるんですけれども、ウルマさんというのはもう有名な方で、熊谷さんも小さい頃から憧れていたと聞いてますけど、はい、私はその頃生徒者さんから出た新技法のタナゴ釣り
瀬戸社というのは、まあ、昔のその淡水魚の釣りでとても実用書を書かれてたやつで、まあ、その本が非常にこうあのいい本でですね、非常に憧れでした。はい、はい、で、まあ、その本を買って、まあ、宇島さんのように大人になったらたくさん釣れるうまい釣り人になりたいなという夢を見ています。そのウルマさんが、まあ、創設のメンバーでもあった、まあ、あの東京タナゴ釣り研究会、まあ、通称タナケンと言っている会が、はい、まあ、昭和の25年ですね、発足していましたよね、はいはい、でその時のメンバーは僕もあの、まあ、50人から、はい、まあ、70人ぐらいの間だったんじゃないかと聞いてるんですけども、はい、まあ、そのタナケンのメンバーが、まあ38年とかその前後ぐらいだと思うんですけど、はい、それが400名ぐらいの会員になったというふうに聞いてます、はい、当初50人近くだったメンバーが400人にまで増えるということは、もうその頃からタナゴ釣りはかなり人気があって、そうですね、あのその頃は特にあの、まあ、江戸前の釣りというか関東の釣りはあのおそらく皆さんもやられてると思うんですけど、季節によって、はい、それこそ船とかハゼとかいろいろこう釣り物がありますよね、はい、その中で特にあの冬にやはり冬になると釣り物がだんだん少なくなるので、その時にタナゴは逆に寒くなると、一箇所に深いところに集まるという習性があるので、はい、ですので寒くても口を使ってある程度数が釣れるということで、やっぱり冬にタナゴ釣りをやられてた。それとその当時は、タナゴをもちろん釣るだけの楽しみは当然あるんですけど、やはり食べる方も当然いて、はい、あの多分食べた方もあると思うんですけども、まあ、スズメ焼きとか、まあ、あの金馬さんあたり焼き重とか言って、ね、焼いて醤油につけて食べるとかっていうことも書かれてますけども、そんなようなことをして食べてたの で特に冬になると、はい、あの苦味が少なくなるということで、腹ワタの苦い部分、そうです、食べたら基本的に植物性なので、はい、まあ、付着藻類とかああいうのを食べてるのはタナゴの食性なので、それが苦味を作る元だったんですね。で冬になるとそういう付着藻類が少なくなるので、食べても苦味が少なくなると、そういうところがあったようですね、はい。まあ、そのタナゴ釣りはじゃあこの時代はまあそれだけ人数が増えたということは、こう釣り方とかも大きく変わったりとか、そういうことはあったんですか？そうですね、あの先ほども言いましたように大陸バラタナゴが結構こう関東で増えて、まあ、それが大体昭和の30年後半から40年の初めぐらいにかけてなんですけども、でそれまではやはり脈釣りでの流れる川のところを、はい、まあ、マタナゴの大きいタナゴですね、まあ、大きい下で大陸バラタナゴの方がいわゆる在来のマタナゴよりは小さいんですね。小さくてあの口が小さい、あもちろん体も小さいので非常に口も小さいといったところで非常に釣りづらいんですね、はい、で、まあ、当初はどうもやっぱりそのタナゴの釣り師からはオカメタナゴが嫌われてたみたいなんですよ。そうなんです、ね、というのはやはりなかなか針にかからないので釣れないということで、ですけれどもそこをやはりこの先ほどあのこのウルマさんが、はい、入っているタナケンのメンバーの方たちがやはりそこを工夫してですね、まあ、糸置きをこうつけて、鳥のですね、移動機をたくさんつけたりとか、あと針を研いだり、はい、で、ウルマさんが、勤務先が確か東京、ね、ダイヤモンド工具製作所でしたね、っていうところもあって、ちょうどその仲間にやはりそのヤスリをですねやっぱり提供して、その針先を小さく研ぐといったようなことをやって、はい、そのオカメタナゴに対応したというような感じになっていると思います。その釣れるタナゴがいわゆる在来のタナゴからオカメタナゴに変わってきたことで釣り方も大きく変わってきた。そうですね、競技というか釣りの技も細やかによりなっていった。そうですね、あのまさに今あの皆さんやられている、まあ、早ジモリとか遅ジモリとか、まあ、親浮きをつけて、鳥の羽をつけて糸浮きをつけたような仕掛けが皆さんおそらくタナゴ釣りというとああいう感じだと思いますけども、まさにその、先端というか先にそのような仕掛けを作ってやられてたのがやっぱりタナケンの方々だったと言えます。はい、じゃあもう少し用意した写真を見ている、あこれはあれですね、これを熊谷さんに用意していただいた写真、はい、これ多分これウルマさんなんですね。あでこれ後ろを見ますとね、安倍釣りって書いてあります。これ多分皆さん年配の方ご存知だと思いますけども、残念ながらあの数年前に土浦のですね、霞ヶ浦の玄関口の土浦の駅前に安倍釣り具店だったんですね、はい、でそこはもう閉店してしまったんですけども、でおそらくタナケンの例会が始まる様子で皆さんそこで集まってですね、で
これから、まあ、どうしようかという相談をしているところなのかなというふうに思います。で当時我々とか多分棚子例えば土浦の桜川の 裏手に流れてるんですけども、まあ、そこに行くときはおそらく皆さんここの阿部釣り人さんに行って、はい、最近の棚子の状況を確認してですね、釣り場を教えてもらってこう各地に散らばっていくというような、時代がありました。もう一枚あるんですね、写真が。そうですね、これはかなりの人数の方ですね。はい、これはですね、はい、確か、小石川で棚犬の15周年記念、だから昭和40年に例会をやった時の、写真ですね、これ、はい、この時はもう相当メンバーの数も増えている。そうですね、先ほどお話ししましたように400人ぐらいになってたということなんで、まあ、確かにここの部分だけ見るのもすごいですよね。というより僕はもっと思うのはですね、こんなに人が並んでて棚子が釣れてたってすごいなって今じゃ考えられない。そうやって、まあ、釣り数をいかに釣るかとかですね、釣り方が繊細になっていた棚子釣りなんですけども、大きくそれの転機になったのがですね、まあ、時代がだいぶ下るんですけども、まあ、こちらが、釣り人の方でですね、2009年ですかね、はい、月刊釣り人の方で熊谷さんが勝島和美さんとカメラマンの方と一緒にですね始めていただいた連載になります。まあ、日本棚子釣り機構という、まあ、もうタイトルズバリで日本各地にですね釣りに、まあ、出かけていただいて、まあ、各地の、まあ、その土地ごとの棚子を釣ると、まあ、その繊細な釣りの技を極めるとかいうまた違う方向から熊谷さんにアプローチしていただいてですね。はい、そうですね、はい、棚子釣りはやはりその、まあ、釣りとしては数をたくさん釣るっていうことが多分楽しみの一つになるかと思うんですけど、僕は まあ、昔から魚淡水魚が非常に好きで、はい、時間をやっぱり眺めている中でですね、やはり各地に棚子の多様性というか各地にいろんな棚子の種類がいるということをまず理解をしていてですね、まあ、大人になったらというか自分の足でこう行けるようになったらぜひ行こうということで、思っているので、まあ、先ほどもご紹介いただいたように、まあ、各地いろいろ行ってるんですけども、まあ、大体始めて20年ぐらい、こういう釣り方を始めて20年ぐらいでも20年以上日本の中の棚子の生息地を釣りもしながら回られている、ね、はい、そうですね。今大体どのあたりに行くことが多いですか。そうですね、最近実は棚子釣りが結構流行ってるので、はい、あまり人と会いたくないので、はい、棚子が釣れないところに会えて行ったりとかですね。で釣れないところに行ってなんで釣れないんだろう、もともとそこの水系が棚子の生息の分布になってなければそれは仕方がないんですけど、そうじゃなくて、はい、その隣の水系にいるのになんでこっちにないのかなとか、そういうへそ曲がりなこともやったりしてるので、割とすごくマイナーな県に行ってます。ただですね、はい、棚子釣りやられる方、まあ、特にこういう在来の棚子釣りやられる方ご承知だと思いますけども、最近棚子の生息環境が非常に悪くなってきてですね。そうですね、数はちょっと残念ながら全国的にはとても少なくなっていて、で例えばですけど、これはセホシタブリアっていう九州限定の棚子なんですけども、はい、こういった限定そのエリアにしかいないような棚子っていうのはどうも環境省の方から規制がかかるような動きもありますので、はい、まあ、その辺は非常にこう気をつけてですね、まあ、逆に大事になってきたなというふうに思います。ありました。まあ、結構時間がですねあっという間に過ぎてしまうんですけども、まあ、熊谷さんは今もこうやってですね休みの度に各地に行っていらっしゃいます。で一方で霞ヶ浦の方では保護増殖の、まあ、お手伝いというんですかね、ボランティアの活動もされているということなんです。それはどういったことを今されているんですか。はい、まず霞ヶ浦ではですね、特に2006年7年ぐらいを境に、在来の、いわゆる赤ひれタビだとか棚子とかっていうのが非常に釣れなくなりまして、でもっと前からと先ほども画像出てましたけども、ゼニタナゴっていうのがやっぱり関東から東北にかけての非常に特徴な棚子なんですね。はい、でその棚子をですね、あ、そうです、これです、全員棚子です。これはちょっと秋田の個体なんですけども、琵琶湖博物館からずっと境内で、霞ヶ浦の全員棚子を養殖してたものですね、預かって、はい、で我々の保全池という形で掘って、そこで今増殖してですね、増やしています。その増やした棚子をもう一度、まあ、霞ヶ浦で、まあ、かつてのようにこう泳いでる姿にするっていうことも、まあ、目指してらっしゃるわけです。
そうですね、もちろんあの目標としてはやっぱり1960年の初めぐらいの霞ヶ浦の環境へ戻したいっていうのが僕の夢なんですけども、まあ、ただあの例えば今我々がやってるように魚だけが増えてもですね、今の環境が変わらない限りは交流しても意味がないかなというところでちょっと今ジレンマに陥っているところです、はい。まあ、そういうあの河川環境についてはですね、月刊釣り人の方ももう継続的にあの魚が、まあ、自分で繁殖できるですね、あの環境を残していきたいなということは雑誌を通しても、まあ、あの常にまあやっていこうということで、そのまあ指標になる魚の一つですよね。そうですね、あの本当にあの昔のその棚子釣りの方に言わせると、あのよく釣れたよとか、あの鱗の細かいのが釣れたよってことを聞きますので、ね、あ、これはやりたらですね。これももともと霞ヶ浦には多くいた。そうですね、あの昔は先ほど言いましたように桜川なんかは本当に僕が小学生の僕でもこんなやりたらをですね、1月2月に釣れたという記憶がありますので、その頃はやっぱり多かったですね。 ありがとうございます。あの日本のですね、本当タナゴ美しい魚がこれだけいてですね、皆さんにもですね、実際に泳いでる姿とかそういったものをぜひ見ていただきたいなと思うんですけれども、熊谷さんのこちらのですね、あの今テーブルにも置いてあるタナゴを知る見る飼うというのはですね、この日本で今、まあ、まだ釣りが許されている15種類のタナゴを全部の種類、熊谷さんが実際こうやって水槽で泳いでるシーンとかがですね収録されてまして、その詳しい生態とかも実際ですね、本の方もついて、なってます。でなんで日本タナゴ釣り機構も合わせてですね、まあ、こういったあの書籍の方、熊谷さんの著書今このブースの裏手で販売しておりますので、ぜひ皆さんにですねお手に取っていただく、本当これはもう映像を眺めてるだけでも癒されると。はい、これは実際1行種3分ぐらいに編集していただいてるんですけど、で、まあ、15種なんでそれで45分ぐらいなんですけど、実際これ一つの魚にですね1時間以上実はビデオを回してまして、で魚入れるとすぐ落ち着かないので、1週間ぐらい落ち着くまで、まず回さないで置いといてですね、で当然入れて餌をやって、慣れないと色もまた出てこないので、それで色が出たなっていう頃からビデオを大体、まあ、定位置で回してですね、非常に延べ時間でいうとすごく時間がかかっておりまして、まあ、ぜひちょっと見ていただければと思います。ね、子供を育てるかのように手塩にかけて、はい、熊谷さんが育てた魚たちの姿が映ってますので、ぜひご覧いただきたいなと思います。ご来場者の皆さんも本当に来ていただいて、ありがとうございました。月刊釣り人ともどもよろしくお願いします。